グランツーリスモ25周年を記念した特別仕様のレッドブル X2019 コンペティション、レッドブル X2019 25th Anniversary。 駆動形式 MR、 最高出力 816PS、 最大トルク 34.7kg フォースメートル、車両重量 650kg、 吸気形式自然吸気、あらゆる規制から解き放たれた地上最速のレーシングカー。この山内和則の夢に端を発したレッドブルレーシングとグランツーリスモのファンカープロジェクトからは、すでに X2010、X2011、X2014 という究極のマシンが誕生している。しかし FIA グランツーリスモチャンピオンシップが幕を開けたことで、ドライバーと観客がよりレースを楽しめる競技車両が必要となった。そこで生まれたのが X2019 コンペティションだ。 X2019 コンペティションのレースは X2014 スタンダード。エクステリアではフロントウィングやボディ後端の造形を変更してダウンフォースを抑え、接近戦での挙動変換を穏やかにした。リアホイールカバーの衣装も変更されているが、これはタイヤ交換を考慮したためだ。エンジンは2リッターターボから3リッターの自然吸気に変更。同時にスロットルシステムもコンベンショナルなものを採用し、より魅力的なサウンドが楽しめるマシンとなっている。この X2019 コンペティションはネーションズカップ決勝では各ファイナリストの国籍に応じたナショナルカラーへとペイント。チャンピオンシップをよりエキサイティングなものとする上で欠かせないマシンとなっている。